ペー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 。はい、里親募集。はい。犬猫殺処分ゼロの活動やってます。里親募集65匹達成してます。はい、プルルン。ひれり。ひれり。ひれり。はい。さて、あとはパッタン。パッタンいた。はい。パッタン、パッタン。はい。南関。パッタン。